ノブでーす。ミキティでーす。ハプスラ TV や、はい、みんなに元気だま。はい、この番組はセラピスト応援番組となっております。始めた。同じ仕事をしているセラピストの仲間や、うん、あとは受けてらっしゃるお客様が施術をこんなのもあるんだなっていう参考にしていただけたらと思ってやってます。はい、はい、ということで、はい、今回はどうしましょうか、はい、施術も、まあ、より本当効率よくしていくための、まあ、今日は腰部のやり方をやっていこうと思います。はい、はい、じゃあトリガーポイントですね。はい、行きましょう。レッツゴー。 HAPPV のミキ。ハピセラ TV。行きますせ。行きますせ。自分で言ってハービーさんなの。行きますせ。行きますせってどこの表現行きますせ。結構江戸っ子なんですよ。あ、江戸っ子か。生まれ福岡だけど江戸っ子なんですよ。行きますせ。はい、でね、このね、本当痛々に良くなるノブちゃんの腰を右でしたっけ、いつも言ってから。ね、さっきもなんかちょっとだけやったらヒャってなる。ヒャってなる。ね、新しいおもちゃ買ったかと思ったけど。え、滑り症ないよね。ないない、ちょっとヘルニア気味なんだよ。あ、た、右左どっちが痛い感覚でした今。もう圧倒的に俺右が椎間板が潰れてるの。でも今キュンってなったら左が今力入ったから左でなんとかカバーしてる、ね。あ、そうそう、そういう感じ。右が痛いんで左が。なんだろうね、ちょっと今日異常に痛いな。ね、異常に痛いね。あ、でもぎっくり腰めっちゃ今多いんだって、整体の先生とか聞いたら。かもしんない、うん、お客さんが多いわ、そういうの、うん、あれかもしんない。なんとね、最近なんか忙しくてね、うん、まあ、山も行ったこともあるんだけど、トレーニング珍しく2週間くらい行けてないんだよね。あ、そうなんだ。週2回は行ってんだけど。なるほど、うん、ちょっと固めれてない。固めれてないかもしれない、うん、大臀筋の、まあ、全体これ臨場でね、充熱して仕込んで緩めて伸びちゃったらすごく痛がるので、うん、そしたらなんかちょっとプリプリ系のコリがちょっとキワキワにあって、うん、で痛んでる人とかはケツやたらめったら押すよりは、うん、最初は仙骨のところで、うん、ちょっとこう緩めるために意識止めて、ここで S234、うん、わざと言ってる。それでもう横からキワぐーっと内側に入れ込むようにやって、でなんか結構痛そうだったからもうそのまま揺らして、うんうん、グリグリグリ。あ、でもね、半減してきたよ、うん、あ、よかったよかったっていうのをやって、あとはまあ痛い方は皆さんやってらっしゃると思うけど、股関節周りのところ、あ、ね、うん、そこいいんだよね、うん、最近結構そこ使うな俺、うん、あれです、後傾筋です、ね、うんうん、硬いもんねこれね、総四筋とそこ、うん、でなんかその骨のキワキワの部分、股関節とこうたどってって、そしたら大天使のところもキワキワで、で入れれたら下も、うん、硬いですね、なんかね、このそこね、筋膜張筋俺めっちゃ硬い、うん、そこがね、うん、私のトリガーポイントいいね、オリジナルトリガーポイント。見つけたんだ。私はそこです。そこをやればね、だいぶ楽になります。あ、そうなんだ。人によってあるんだろうね、そこのトリガーポイントが。そうだよね、うん、私だから前言ったかもしれないけど、歯が痛い時にさ、うん、ここの肩甲胸筋とかさ、うん、この際のプリってなってるところ、うん、グーって取ると後ので歯の痛みが軽減したりするの。で調べたらさ、非原性止痛って言って、うん、虫歯だけじゃない痛みの、あるんだよね、あるんだってね。あるある。そうそう、俺もねこの前ね歯痛くなっちゃって、うん、あ、これ歯医者さんまで行かないとダメだと思ってたら、うん、わざと実験で、うん、そこに痛いところに硬いもの当ててから、わざと噛んで痛みを消滅するか、うん、消滅するかと思ったら痛み増しちゃって、うん、やっぱり痛いとかね、ほっといた方がいい。あ当たり前だろこれ。俺実験したくなんだよね、自分の体で。確かにやりがち。そうだから痛いとかほったらかしにして、うん、あ、歯医者行かなくちゃダメだなと思って、うん、ちょうどね歯医者さん入ったんだよね、うんうん、予約で。なるほど、うん、で聞こうかと思って言ったらもうその時はもう取れちゃった。おで聞いたら、そういうのあるのって言ったら、ああ全然あるよっつって、うん、ハイターじゃないって。そうだね、ほんと不思議。あとはやっぱりこうこっち揺らしながら片方止めて2点同時の
施術はやっぱ結構時短にするにはね本当にあの2点ねいいんですよ結構あのなんか意識緩みやすいじゃないですかやっぱそうそうそう、うん、1点じゃないからねうんでいけそうだったらねやっぱ足なんかも一緒に行くと効率いいですね、うんうん、足はお前より多分ね、うん、山やってるせいか太くなってきたような気がするねあでもなんか張りがいい感じのそうでしょ、うん、ももとかすごいいいかもでしょう、うん男になってきてるわなんか自分でもね足がねカモシカじゃなくなってきたのあら美脚が噂の美脚が噂アロマでもね何回か公開したなんだこれ女の子の足やんすでもこの前中央区のその行ってた綺麗な人の人にも言われた、うんうん、なんでこんな綺麗なのなかなかでいないよねいないって言ってた、うんよし、では行きますよ。この腰のところ、うん、今腰はあの親指で横を大きくね、捉えながらほぐしてる。あ、今準備だったのね。あ、ごめんなさい。準備だった。まだまだよ。で、さっき言ってた、あの、仙骨の際のところ行きながら、さっきの方向ね。方向。方向かな、方向、うん。方向のところをぐーっとこう押しながら、こっちは横から引っ掛けてんだけど。これぐらいのよしね。うん。で、ぐーってやって。まあ、すごい大きくすると多分こっちではめてるやつが外れると思う途中でなんていうのなんかあのピンポイントじゃなくなっちゃうから、まあ、あのこのぐらい の, あの適度な感じ回数多くてもあの受けられる方が負担がないやり方でやってでさっきの中臀筋のところもあるし1個トリガーポイントがなんか大臀筋の際なんだと思うんですよ、うん、それが1個の、ね、あの方にも載ってるところ大臀筋 腸骨の際ってこと腸骨全部ねそう大臀筋なんだけど大臀筋があってこうなってるじゃん、うん、のこの端っこ端っこ端っこってことね、うん、端っこでドブちゃんもよくさここっていうやる、ねね、上前腸骨曲のね、うん、ところじゃなくてもうちょっと気持ちいいこっちの方が厚みがまだ残ってるじゃんああ残ってる残ってる全然、うん、ねここにで私が好きなのが止めるっていうじゃん、うん、止めるってすげえ止めてると思うないやすげえ気持ちいいでなんかこれあの今マッサージの中で習ってるやつでザブルドスキーっていうマッサージの施術法で、うん、実際にはね 1,2 分置いとくんだと思う、うん、あでもいいと思う、うん、俺もやるよねそう私もこれ肩とかでやるのすごいもともと好きで、うん、そんな名前がついてる知らなかったんだけど、うん、でもえ何スキー、うん、ザブルドスキーだってザブルドスキー、うん、なんかちょっと言いたくなるなザブルドスキーうん、私今ザブルト好きってますね怒られる怒られる先生に怒られる怒られるちょっと私モザイクかけてもらっていいからブラジキにしてますわ、うん、ブラジキにします収縮してますってでこうやってで結構後残ってると思うんですよ、うん、ここに押された後、ねうん、そうそうそうこれが大事だと思うんですよね、うん、でその後にやっぱであのどっか最後でもいいんだけど、まあ、コーダ入れたりした後に私必ず警察入れるっていうのが変な後残らないコツだと思うんですよねやった後にねこうやってでいうのとそのさっき言ってたこの方向から大天使のところの真ん中のところであの一番深く入るところだよねこのあそこねうんこうぐーっとね館長だよねツボで感情ごめん細かくチェックしてないからいや私ほら今ちゃんと神経やってる分さ一寸でもずれたら余計なこと言えないのよ今だからちょっと今余計なこと逆に言わない方がいい、ね、大体で言うと怒られるから、うん、でもなんか一般的にはそうなのかもねそうだね利用金だからね、うんうん、でもなんかさこの深いところでも深いところはもしかしたら私結構指強いんですよ、うん、だから押しててずっと押してても痛くないんだけど、うん、これちょっとね上で支えてあげると指の負担が軽減するかもしれない、うんあとちょっと自分指痛くなるしね、うん、で今もベッドでやったけど片足こう乗っけて自分がこう指をあの入る角度の微妙な調整、うん、立っててこう入れてるのともうちょっと下下ろす時は少し膝乗っけると下に下ろしやすいと思うんですね、うんはいはいはい、みたいなやってでグーッとやってあそうだねあそうだ見てる人でさベクトルが見えないからそうだねベクトル気をつけてねってそうですね体は本当に中心線に向かうんだからねうんだし何かこう入れた時にこうでもないこうでもないじゃないけど落として落とし込んだところがしっくりくるはずなんですよね、うん、そのちゃんと入ってれば、うん、でやって今ねあの大臀筋のところと、うん、あの方向のところと、はい、こう理状のところやって、はいはいで本当はねさっき最初に説明しようって言ってた中臀筋のところは、うん、この高まってるところの下だもんねさっきのやつね、うん、でちょっとこっちだったね、うん、そうそうそうだったね
そこにね、硬いのいるんですよ。ちょっとね、指バタとずらすといるんだよね、本当に硬い、うん、で、この、その人によって、あ、こっちはこっちだな、ムニって言ったした塊こっちだけど、のぶちゃん柔らかいじゃん、元が、あ、逃げる、あ、逃げるんだ、うん、逃げちゃったら本当はあの肘とかね、ああ、ね、いいね、こう面が太いのいいね、うん、なんで腰悪いくせに臀部めっちゃ柔らかいんだろうね、ね、不思議でしょ、うん、まあその分前が硬いからね、そう でいつも言う私がセットだと思うんですよっていうのは、うん、この辺緩めたわけじゃん、うん、ここも緩めたわけじゃん、うん、この座骨のところをやんないと、うん、うん、絶対的にバランス崩して終わるじゃん。分かる、うん、だから時間なくて長押しでもいいから、ここもクッと入れて、ただこれね、手の方向間違えたらお股手突っ込んじゃいますからね本当にあのよくそれはないっしょ、ね、いたんですよ、いたの、でも面白いとか役に立つと思っていただけたら、チャンネル登録とグッドボタンお願いします。お願いします。